どうも、なおちんでーす。メタファーやっていきまーす。よろしくお願いします。さあ、皆さん、最強のアーキタイプは何だと思いますか？最後に覚えるプリンス、そしてロイヤルももちろん強いんですけども、私の一番の推しはこのアーキタイプです。タイクーンですね。タイクーンはお金稼ぎの時に、これでぶん殴ってたっていう人は多いかと思います。でも、ガチで使ってる人ってそんなにいないと思うんですよ。タイクーンは火力、そして使い勝手の良さで、マジで最強だと思いますので、今日はぜひ紹介させてください。タイクーンってお金がかかるんですよ。ゴールドラッシュとか、ジンテーゼでも、マネーパワー、ゴールデンソルジャー、お金がとにかくかかる。で、性能はいいんですよ。お金はかかるけども。マネーパワーは3ターン、全能力が上がります。これはね、唯一の能力ですし、ゴールデンソルジャー、万能属性で特大ダメージを全体に与える。でも、3333円。結構お金かかるなーっていう感じです。でもね、タイクーン最後になると、これ、フォーチューンアバカス。最強の武器を装備しますと、お金スキルで金額を消費しなくなります。MP とお金の消費なしで、最強の技をぶっ破し放題になるんですよ。で、しかもこれ最後じゃなくていいね。主人公の、アーキタイプ履修率を 100%、90% か。そこまで上げれば、このフォーチューンアバカスもらえますので、そこから使えるようになるんですよ。まあ、中盤ぐらいから使えるのかな？まあまあ、とりあえずどれぐらいの強さなのか、お見せしましょう。まあ、このスキル、ファイナルファンタジーでいうところの、銭投げ。で、まあ、銭投げじゃないな、これは。あれだ、オクトパストラベラーの、傭兵呼び。あれと同じスキルですね。傭兵を呼んじゃうんですよ。ゴールデンソルジャーだね。これね、見た目もかっこいいのよ。チュンって言うんですよ。これよ、この威力。この威力です。でしかも万能で全体なので、もう雑魚チラシに持ってこいなんですよ。もう雑魚が出てきたらもうこれでいい。で、ボスにもむちゃくちゃダメージ与えるからね。うん。で、しかもクリティカルが出る。クリティカルも出ます。なので、総大将をつけて、クリティカルダメージ2倍にすれば、もっと火力を上げることができるんだよね。で、さらに言うと、これ、傭兵を呼ぶんだけども、物理属性なので、自分の攻撃力を上げれば、火力も上がります。マネーパワーで、自分の能力を上げますよね。で、先ほど、まあ、8000ぐらいのダメージだったんですけども、攻撃力を上げてしまえば、まあ、1万近くのダメージを与えれるようになります。うん、能力が上がっただけでこんだけサクサク倒せるようになるんですよね。で、またこれさらに言ってしまうと、マスカレードチャージ。チャージをね、つけてあげます。で、これで使うとさらにとんでもない火力になるんですよね。はい。こんぐらい軽くダメージを与えれるんですよ。しかも MP とお金の消費ゼロです。これはやばくないですか？で、ボス戦ではもうちょっと火力上げたいなっていうのあるじゃないですか。ボス戦はね、さすがにもうちょっと火力欲しい。まあ、十分な火力ですよ。その時はフォーチューンアバカスをこれ福の神のなんだ3番か。うん。これにしますと、お金は消費します。3倍消費する。でも、威力が倍になるのよ。倍以上になるかな？いや、倍ぐらいかな？うん。これはお金は消費するんですけども、まあ、
ボス戦ぐらいだったら別にね、お金消費していいじゃないですか。うん、もう最後の最後になったら、もうお金なんて腐るほどありますので、どんどん使っていい。ゴールデンソルジャー、消費9999。まあ、たった9999ですよ。うん。もう999万ありますから、お金なんて。で、これで、撃ちますと、どれぐらいいく？めちゃくちゃいくのよ、確か。わお!4 万!3 万、4万、ダメージ与えます。まあ、これは、お金を消費するんですけども、全然いいでしょ。全然いい。で、今、この合理化の手引き書をつけてて、ジンテーゼの、消費を軽減してるんですよ。二つ使うところを一つにしておりますので、これを、このね、総大将もいけるかなと思ったんですけども、総大将は、MP を消費するジンテーゼのみなんで、これは、ダメなんだよね。これごめん、名前は忘れた。コメントで教えてもらったんですけども、名前忘れましたけども、このクリティカルの時にダメージ2倍のこれ。これね。を装備すると、最高です。またとんでもない火力を出すことができます。俺の力も使え。これでどうだ。わあ、カンストした。カンストした。カンストします。いや、カンストダメージ初めて見ましたね。多分カンストダメージ出せる技ってそうないと思うんですけども、 あるか。うん、いやでも本当これ結構お手軽に、こんなダメージ出せますので、はい、めちゃくちゃおすすめです。そしてパーティー編成を変える必要はあるんですけども、これも強いですね。フォーチューンスロットです。これ、タイクーンの1個前の職業から使うことができるんですけども、これ、当たれば必ずクリティカルになります。で、命中率は低いんですけども、継承スキルで魔力統合、ジンテーゼの威力と命中率が上昇する。これを入れることによって、必中で当てることができます。多分必中。今のところそんな外したことはないので、まあまあ必中で当てれると思います。で、クリティカルで当てると、アイコンをね、消費しないんですよ。消費しないんじゃないな。大きいやつがちっちゃくなるだけ。なので、戦略に幅が持てて、すごくいいんですよね。フォーチュンスロット。多分当たる。今まで外したことないので。でもそのね、魔力統合がないとすげえ外します。うん、ほぼ当たらないかな。うん、なので、魔力統合を入れてください。でパーティー編成としては、商人が2人いればフォーチュンスロット使えますので、商人を2人入れるようにしてください。頼んだよ。うん、当たる当たる、やっぱり当たる。フォーチュンスロット魔力統合を入れると、うん、確定ですね。これアイコンの消費をかなりコントロールしやすくなるので、まあやりやすいよね。戦略を考えやすいので、使い勝手はものすごくいい。まあ、フォーチュンスロットで攻撃していく。でまだアイコンがね全然ありますので、でまたフォーチュンスロットを打ったり、もしくはゴールデンソルジャーで攻撃していく。うん、いろいろなやり方があるよね。はい、ということで今日は私の一番の推し、タイクーンのご紹介でした。タイクーンめちゃくちゃ強いのでぜひ使ってみてください。で、継承スキルですけども、こんな感じで入れております。魔力統合ですね。命中率と、ジンテーゼの威力が上がって、すごくいいです。
そして仁王立ち、まあ回避はできなくなるんだけども、ダメージを確定で半減してくれるのですごく使い勝手がいいです。で完全無欠で全ステータスがアップして、でショートレンジブースターで前列にいると攻撃力が 10% 増加します。まあこんな感じで入れておりますね。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。